さあ行きます。あ、綺麗に投げれた。よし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 。5月13日の土曜日、ミラクルのツリンピックイベントあります。それまでに頑張ってルアーをちゃんと投げれて取れるようにやっていきます。ついでに優勝狙っちゃいたいんですけどね。これマジで買えるようになる。ちょっとこれ